こんにちは。この動画では Oppo A10OS のフローティングキーボードを修正する方法をお見せします。ご覧のキーボードは今フローティングモードになっています。それを修正するには3つのドットアイコンをクリックして次にフローティングボタンを押すだけです。ご覧、私のキーボードはデフォルトモードに戻りました。これでこの動画は終わりです。もし気に入っていただけたらぜひいいねとチャンネル登録をお願いします。